はい、皆さんこんにちは、ゲーマルです。マインクラフト 1.16 ネザーアップデートね、来ましたね。今回はタイトルにあります通り、こちらのね、赤と緑のキノコを増やしまして、そこからさらに、赤と緑の幹をね、増やしていきたいと思います。でまずね、簡単にこの2つの特性を説明しますと、こちらね、ナイリウムという新しいね、ブロックが 1.16 で追加されました。このナイリウムにキノコをね、植えることができます。ちなみに色が違ってもね、植えることができます。それぞれのバイオームにね、色違いのキノコを見たという方もいらっしゃるのではないでしょうか。そしてこのキノコに骨粉を振りかけますと、このようにね、幹に育つと。なので、キノコを増やせば、このね、幹がいくらでも増やせると、そういうわけでございます。では、キノコはね、どうやって増やすのかと言いますと、このね、ナイリウムに骨粉をね、振りかけることによって、このようにね、キノコが入ることがあります。これはランダムなんですけどね、ここにね、今赤いナイリウムに緑のね、キノコが入りましたね。同じ色のキノコの方が出現率が高いんですけれども、結構ね、色違いのね、キノコが育つこともあります。赤がなかなか出てこない。これランダムなんでね、いましたね、赤いキノコが入ると。ではこれを回収して、さっきみたいにね、骨粉を振りかければ、幹がね、いくらでも育てることができると。以上がね、基本的な仕様だったんですが、ここまで聞いてね、ピンときた方もいらっしゃるかもしれません。ナイリウムに骨粉をかければキノコが採取できると。これはですね、いわゆるお花の増殖器ですね。お花の増殖器を使えば、キノコはね、いくらでも増やすことができると。今までね、草ブロックに骨粉を振りかけてお花をね、増殖させるという装置がありましたけれども、それの草ブロック部分をナイリウムに変えれば、キノコがね、いくらでも育てることができるというわけでございます。でその上で、キノコにね、骨粉をかけると樹木になると。これはつまりですね、今まで苗木を使っていた、原木ファームありますよね。その苗木をキノコに変えれば、この歪んだね、樹木であったり、真紅の樹木がいくらでも育てることができるというわけでございます。なのでね、既存の装置を簡単に改造すれば作れるんですけれども、今回ね、一応自分でもね、作っていきたいと思います。はい、これからね、回路を作っていくんですが、ただね、ちょっとね、回路は苦手だなという方向けに、一番ね、簡単でシンプルなね、回路をまずはご紹介したいと思います。というかもう作ってあるんですけれども、こちらオブザーバーですね。これを向かい合わせになるように、このようにね、互い違いに設置しまして、こちらは粘着ピストンですね。これでね、上下して、顔がね、向かい合わせになるとクロック回路になって、要は信号がね、カチカチ言うと。でこれは、ディスペンサーですね。中には骨粉がね、たくさん入っております。で、ここにナイリウムと。ちょっとね、一段上げるためにね、ここにブロックを置いてますけれども、これはね、もちろん何でもいいです。でその上で、これオンにしますと、こうね、ナイリウムの上に草ができますので、あとはパンチで破壊していって回収すると。今はこちらはね、クリエイティブなんでね、単にアイテムを、ね、破壊しちゃってますけれども、時々ね、見てわかる通り、キノコがね、育つので、こうやって破壊していけば、一番簡単にできる方法だと思います。今赤のね、ナイリウムですけれども、緑のね、歪んだ方にすれば、緑色のね、キノコが回収しやすいと、そういうわけでございます。こんな感じですね。ちなみにこのね、顔の向きはこちらですね。はい。回路がね、苦手という方は、これだけでね、簡単に作れますので、もしよければ作ってみてください。ただしね、効率は良くないです。効率を良くするためには、もうちょっとね、大きな装置にしないといけないので、それはね、これから作っていきたいと思います。はい。というわけでね、作っていきたいと思います。今回用意した素材はこちらでございます。こちらはキノコのね、まずは増殖器を作っていきたいと思います。基本はね、お花の増殖器と同じなんですけれども、
そうしましたら、まずはね、中心を決めます。どこでもいいんですけれども、中心ね、1ブロック地面から開けまして、そこにね、ディスペンサーを置きます。さらにその上にナイリウムと。そのナイリウムを 7×7 の正方形にします。なので、前後左右3ブロックずつ伸ばして、7×7 の正方形にすると。はい、こんな感じでね、7×7 の正方形にします。で下はこんな感じで、下にね、ディスペンサーがあって、地面から1ブロックね、開けております。これはね、後々ね、メンテナンスが必要になった時に、コップをね、ここに入れますからね。なので、地面からね、2ブロックこのナイリウムを開けておくと。そうするとね、入れますんでね。はい、そうしましたら、このね、左右、今敷きましたナイリウムの左右に、まずはね、右側、1ブロック開けまして、そこにフルブロックと。こちらは何のブロックでもいいです。一応ね、今回ブラックストーンをね、使ってますけれども、もちろん何でもいいです。この1ブロック開けまして、そこにピストンですね。通常のピストンでございます。左側は、2ブロック開けまして、でフルブロックですね。同じ長さですね。7ブロック分、フルブロックを設置しまして、で先ほどと同じようにピストンを貼り付けていくと。つまりこちら側は1ブロックね、隙間ができるという形ですね。こんな感じですね。でそうしましたら、1ブロック下げまして、さらに2ブロック伸ばしまして、これをね、伸ばしていって、こちら側も同じように1ブロック下に伸ばしまして、で、これをつなげると。上から見るとね、こんな感じですね。こちらはレッドストーンのね、回線の、土台ですね。でここ1ブロック離しておくと。そうしましたら、この下に潜りまして、ディスペンサーですね。このディスペンサーのディスペンサーからさらにね、この土台を伸ばします。ここにね、こんな感じでレッドストーンをね、こちらつないでいきます。回線はね、後々やります。で、ここに、クロック回路をね、作っていきましょう。コンパレーターを一回カチッとしまして、反対側からリピーター、ここ1遅延を入れてください。で、レッドストーンと。で、ここにレバーですね。こうすることによって、こういったね、カチカチなりますので、これでね、コップを振りまいて、こう上をね、ピストンで動かしていくと。で、この信号は、こう今ね、上までつなぎまして、で、ここにリピーターですね。で、この上は普通にレッドストーンを乗せることによって、ピストンまでね、信号が伝わると。反対側も同じく、ここにリピーターですね。この段差のところにリピーターで、上にレッドストーンと。レッドストーンを伸ばしまして、1箇所ね、信号を反転させます。このね、左右に信号を伸ばして、ここでね、信号を反転させると。それによってね、こちら側のピストンが反応して、両方ね、くっついた形になりましたね。ちょっとね、これで動かしてみますかね。これで動かしますと、このように、ナイリウムがね、
左右に動くと。この動きによってキノコとかね草を破壊して回収するという形でございます。もちろんねこの信号はディスペンサーにも伝わっているので骨粉が振りまかれるというわけでございますね。で、単にね回収するだけであればもうこれで完成なんですけれども、一応ね回収装置もね作りたいので、ここからはねガラスブロックを使います。今このね手前にガラスを置きましたけれども、そこにディスペンサーですね。ディスペンサーを7個ですね、このナイリウムに沿っておきます。でこのディスペンサーの中に一個一個ね水バケツですねを入れていきます。であとは水がね漏れないように囲いをしていくんですけれども、この囲いはねガラスである必要があります。先ほどねナイリウムがね左右に動きましたけれども、このガラスのね下にね潜り込むことがあると。これは普通のブロックだとこのナイリウムがね潰れてしまうので、ここはねガラスである必要があります。でこちらの反対側に回収ね装置をつけます。チェストを置きまして、ラージチェストですね。ラージチェストにしたいのでくっつけまして、でホッパーですね。でさらにガラスで囲っていくと。さらにねこのディスペンサーの上にレッドストーンをね乗せていきます。でそこにレバーですね。これを乗せればこれね発動するんでね。で最終的にこの水でねキノコとか草を回収するというわけでございます。こんな感じですね。はい、というわけで完成でございます。あとはね、ディスペンサーにコップを入れて、発動するだけと、そういうわけでございます。というわけでやってみましょう。まず骨をね、コップにしまして、パンパンにね、入れておきます。であとは、これをね、このレバーでこの装置が動きます。こんなようにね盛大にね増えております。上にねキノコとかね草がね、浮かんでますね。これをねある程度動かしたら5分経つとねアイテムが消えちゃうので、5分以内に止める必要があるんですけれども、ある程度動かしましたら回路を止めます。ちょっとね勢いが良すぎてね下にはみ出てますが、こんな感じでね、基本的に草の方が多いですね、キノコよりは。でこの上のねレバーを動かせば水流によって、ホッパーにね、全部吸収されると。であとはチェストに流れ込むというね、そういうわけでございます。ちょっとね時間かかりますね。はい、回収できました。これ先ほどのぐらいの時間でね、根っこが非常に育つんですけれども、キノコもね、30個育ちましたね。結構ね、効率よく集められると思います。もちろんね、より効率よく作る方法もあるとは思いますけれども、簡単なね、回路で作ることができます。はい。じゃあね、緑の方を育てたいときには、このナイリウムをね、いちいち全部張り替えるのかというと、そういうわけではございませんで、張り替えるべきはこの中心ですね。この中心ね、外さないようにしなきゃいけないんですけれども、ここですね。このね、中心を変えれば大丈夫です。このディスペンサーの上ですね。要は、骨粉が直接当たるナイリウムですね。それによって判定されるので、緑をね、育てたいときには、この中心だけね、緑に変えれば、緑のキノコを育つね、回路に変えることができます。全部を変える必要はございません。このようにね緑が育ってますね。
あくまで骨粉が当たるところで判定されると。キノコもね、今のような短時間でもね、18個ぐらいね、育ってますね。やっぱりね、この根っこが多いんですけどね。はい、というわけで、キノコ増殖装置でした。で、これでね、キノコを増やせば、あとはね、骨粉を振りかければ、歪んだ幹であったり、シンクのね、幹が増えるわけでございますが、もちろんね、手作業で育ててもいいんですけれども、効率よくね、幹を回収するのであれば、原木生成装置ですね、を使うといいと思います。というわけでね、今度はそちらを作っていくんですけれども、用意した素材はこんな感じですね。やはりレッドストーンとかはね、ガラスとかはちょっと多めに用意してますけれども、その他はね、こんな感じで大丈夫です。はい。では、まずは中心となる場所。まずはナイリウムですね。ここが基準となるポイントでございます。でその横に、ピストンですね。これは育った原木と言いますか幹ですね。幹を押し出すためのピストンなんですが、これをですね、15段積み立てます。積み上げます。この15段ね、上にずーっと積み上げます。なのでちょっとね、かなり大変なんですけれども、やっていきたいと思います。でピストンをね、15段見ました。そうしましたら、そのピストンの手前にハーフブロックですね。こちらは成長止めですね。歪んだ幹は結構ね、20段ぐらい育つことがあるので、ここでね、ハーフブロックのストッパーをつけておかないと、このね、上までね、育っちゃうことがあるので、このブロックが必要であります。はい、こんな感じでね、ピストンを積み上げましたら、今度はね、ここにフルブロックを置きます。これは信号がね、通れば何でもいいです。でその上で、ガラスをですね、こんな感じで、交互になるように、ガラスをですね、置いていきます。これはピストンと同じ高さまでですね。なので非常に大変なんですけれども、頑張って積んでみてください。で、このピストンとね、同じ高さまで交互にね、積んでいきます。そうしましたら、この一番上は必要ないんですけれども、上から2段目からレッドストーンをね、全部に乗せていきます。昔はね、Java だとね、ガラスの上にレッドストーンを置けなかったんですけれども、今は置くことができまして、これによって全部のね、ピストンを動かすことができます。こんな感じですね。ちょっとね、試しに動かしてみましょうかね。こんなようにね、全部のピストンが同時にね、動かすことができると。はい、こんな感じでね、積み上げましたら、このナイリウムのね、奥にディスペンサーを置きます。つまり、ここからね、後々コップを入れて振りまくわけでございますが、このディスペンサーの上にね、オブザーバーを乗せます。顔がね、こちらに向くようにしたいので、そうですね。顔がね、同じ方向に向くようにすると。で、この
ディスペンサーの後ろにもオブザーバーを置きたいんですけれども、今度は顔がね、上に向くように置きたいので、こんな感じですね。顔が上に向くように置くと。上に向いてますね。で、こちらのオブザーバーの上にレッドストーンを乗せまして、さらに下にもレッドストーンを乗せます。これによってね、信号が、このオブザーバーは後々ね、木がね、生成された時にそれを感知するためのオブザーバーなので、その感知した信号がこちらのオブザーバーに伝わって、さらに下にも伝わると。で、この横に粘着ピストンを置きます。で、さらにフルブロックですね。これはピストンパルサーをね、ここに作るわけであります。ただ砂ピストンだと砂がね、破壊されちゃうので、普通のね、粘着ピストンと普通のブロックである必要があります。で、このフルブロックの横からこちらですね、リピーターを置きまして、で、ここにレッドストーンですね。これによって、この信号がさらにこのピストンにね、伝わるというわけであります。試しにね、ちょっと土を置いています。こんな感じでね、この目の前に物があるとそれを感知して、このピストンが全部動くと。ただし、このピストンが動いたのを、このオブザーバー感知しちゃうとね、永遠にね、ガチャガチャいっちゃうので、ここのね、ピストンパルサーでそれをカットしてると。そういうわけでございます。で、重要なのは、このピストンパルサーの上をですね、ここもですね。で、こことかもやっておきましょう。ちょっとね、ガラスでね、このピストンパルサーのこのブロックがね、動く範囲を、今試しに動かしますと、こんな感じでね、ピストンがこう動くので、そこのね、空間をガラスで覆ってね、確保しておいてください。そうでないと、幹がね、育った時に、ここまでね、いわゆる葉っぱ部分が育って、このブロックが動かなくなっちゃうことがあるので、ここね、ガラスで覆う必要があります。はい、では最後にね、クロック回路を仕上げに作っていきたいと思います。このディスペンサーのね、すぐ横の下にフルブロックを置きまして、レッドストーン2つですね。で、その手前にオブザーバーですね。で、オブザーバーをこちらにも置きます。で、粘着ピストンと。で、その横にレバーですね。これでね、ここを押すことによってカチカチ言うと。オブザーバークロック回路ですね。で、このクロック回路によってディスペンサーから骨粉が出まして、木が育ったら、このオブザーバーが検知してピストンが動くという、よくあるツリーファームの機構ですね。で、さっきとね、同じ理由で、ここの上にもね、ガラスを置いておいてください。後々ね、ファームした時に、ネザーウォートブロックがね、ここに生成されると、ここの信号がね、阻害されちゃうので、それをね、防ぐために、ここにガラスを置いておく必要があります。ここだけじゃなくてね、ここら辺周辺ね、ガラスで覆ってしまった方が、回収が楽といえば楽かもしれません。とにかくね、動かしてみましょう。骨粉はね、ある程度入れてあります。動かしますと、ディスペンサーが動いてね、骨粉が振りまかれるわけでございますが、でここにキノコを置くと。あとはね、右クリックをしっぱなししていれば、勝手にね、育ってくれるというわけでございます。はい、もうね、育ちきりますと、このようにね、もうピストンで押せない距離まで育ちますと止まると。でも早速ね、自分の後ろにね、このウォートブロックがね、できちゃってますね。こんな感じでね、たくさん育ちます。普通のね、木材を作るよりもね、高くね、育ちますね。なので、いっぱい木材が手に入ります。ただこのね、ネザーウォートブロックがね、大量にこう、
生成されるので、この回収がめんどくさいとか、このね、ネザーウォートブロックいらないよっていう場合には、ここら辺をね、ガラスとかで覆っちゃって育てないようにね、しておくといいと思います。正直このね、回収がめちゃめちゃ大変なんですよね。ここら辺とかにもネザーウォートブロックが育ってて、これによってね、この回路を組む場合はこれでいいんですけれども、他の回路を組む場合にね、信号がこれによって阻害されちゃったりするので、なぜかこのピストンでね、上がったやつがね、なぜかこう取れちゃってますけれども、ブロック回路がね、速すぎてね、止まっているのでしょう。このムーシュライトとかもね、シュルームライトとかもね、回収できますので、シュルームライトをたくさん取りたい場合にはね、一個一個ね、手で育てた方がね、いいんですけどね。このネザーウォートは、このクワでね、回収しないといけないんですよね。なのでこれ簡単に作れる装置ではあるんですけれども、回収はね、なかなか大変なので、今後ね、改善がね、必要かもしれません。そこら辺はね、良ければうまくね、工夫してみてください。はい、というわけで、歪んだ幹ファームでございました。なかなかね、回収は大変そうでありますが、いっぱいね、歪んだ幹がこれで取れると。で、注意点としましては、もう変わっちゃってるんですけれども、まずね、ここを破壊しないとね、この、潰れてね、ネザーラックになっちゃうので、これですね。ナイリウムがね、潰れちゃうので、まずね、すぐに破壊した方がいいですね。はい、というわけで、歪んだ幹の生成装置でございました。回収はね、大変なんですけれども、もしよければね、作ってみてください。はい、というわけで、以上、K 丸でした。ご視聴ありがとうございました。よろしければグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。またねー。